三分子風なロマン。ハエを叩き潰したところで、ハエのものそのものは死にはしない。単にハエの現象を潰したばかりだ。ショーペンハウエル。旅への誘いが次第に私のロマンから消えていった。昔はただそれの表彰、汽車や汽船や見知らぬ他国の町々やイメージするだけでも心が躍った。しかるに過去の経験は旅が単なる同一空間における同一事物の移動に過ぎないことを教えてくれた。どこへ行ってみても同じような人間ばかり住んでおり、同じような村や町屋で同じような単調な生活を繰り返している。田舎のどこの小さな町でも商人は店先でそろばんを弾きながら終日白っぽい往来を見て暮らしているし、管理は役所の中でタバコを吸い、昼飯の菜のことなどを考えながら来る日も来る日も同じように味気ない単調な日を暮らしながら次第に年老いていく人生を眺めている。旅への誘いは私の疲労した心の影にとある空き地に生えた青霧みたいな無限の退屈した風景を映像させ、どこでも同一性の法則が反復している人間生活への味気ない敬遠を感じさせるばかりになった。私はもはやどんな旅にも興味とロマンスをなくしてしまった。久しい以前から私は私自身の独特な方法による不思議な旅行ばかりを続けていた。その私の旅行というのは、人が時空と因果の外に飛翔し得る唯一の瞬間、すなわちあの夢と現実の境界線を巧みに利用し主観の構成する自由な世界に遊ぶのであると言ってしまえば、もはやこの上私の秘密について多く語る必要はないであろう。ただ私の場合は用具や設備に面倒な手数がかかり、かつ日本で入手の困難なアヘンの代わりに簡単な注射や服用で済むモルヒネ、コカインの類を多く用いたということだけを復帰しておこう。そうした麻酔によるエクスタシーの夢の中で、私の旅行した国々のことについてはここに詳しく述べる余裕がない。だが大抵の場合、私はカエルどもの群がってる小宅地方や極地に近くペンギン町のいる沿海地方などを崩壊した。それらの夢の景色の中では、すべての色彩が鮮やかな原色をして、海も空もガラスのように透明な真っ青だった。冷めてもの後にも私はそのビジョンを記憶しており、しばしば現実の世界の中で異様の錯覚を起こしたりした。薬物によるこうした旅行は、だが私の健康をひどく害した。私は日々に憔悴し、血色が悪くなり、皮膚が老衰によどんでしまった。私は自分の養生に注意し始めた。そして運動のための散歩の途中で、ある日偶然、私の風変わりな旅行癖を満足させる
一つの新しい方法を発見した。私は医師の指定してくれた注意によって毎日家から四五十丁の付近を散歩していた。その日もやはりいつも通りに普段の散歩区域を歩いていた。私の通る道筋はいつも同じように決まっていた。だがその日に限ってふと知らない横丁を通り抜けた。そしてすっかり道を間違え方角をわからなくしてしまった。元来私は磁石の方角を直角する感感機能に何かの著しい欠陥を持った人間である。そのため道の覚えが悪く、少し慣れない土地へ行くとすぐ迷子になってしまった。その上、私には道を歩きながら瞑想にふける癖があった。途中で知人に挨拶されても少しも知らずにいる私は、時々自分の家のすぐ近所で迷子になり、人に道を聞いて笑われたりする。かつて私は長く住んでいた家の周りを塀に沿って何十回もぐるぐると回り歩いたことがあった。方向観念の錯誤からすぐ目の前にある門の入り口がどうしても見つからなかったのである。家人は私がまさしく狐に化かされたのだと言った。狐に化かされるという状態は、つまり心理学者の言う三半規管の疾病であるのだろう。なぜなら学者の説によれば、方角を知覚する特殊の機能は耳の中にある三半規管の作用だということだから。よごとはとにかく、私は道に迷って困惑しながら当て推量で見当をつけ、家の方へ帰ろうとして道を急いだ。そして樹木の多い郊外の屋敷町を幾度かぐるぐる回った後で、ふとある賑やかな往来へ出た。それは全く私の知らないどこかの美しい町であった。街路は清潔に掃除されて、お席がしっとりと梅雨に濡れていた。どの商店も小綺麗にさっぱりして、磨いたガラスの飾り窓には様々な珍しい商品が並んでいた。コーヒー店の軒には果樹が茂り、町に日陰のある城主を添えていた。四つ辻の赤いポストも美しく、タバコ屋の店にいる娘さえも杏のように明るくて可憐であった。かつて私はこんなに城主の深い町を見たことがなかった。一体こんな町が東京のどこにあったのだろう。私は地理を忘れてしまった。しかし時間の計算から、それが私の家の近所であること、徒歩で半時間ぐらいしか離れていないいつもの私の散歩区域、もしくはそのすぐ近い範囲にあることだけは確実に疑いなく分かっていた。しかもそんな近いところに今まで少しも人に知れずに、どうしてこんな町があったのだろう。私は夢を見ているような気がした。それが現実の町ではなくって、幻灯の幕に映った影絵の町のように思われた。だがその瞬間に私の記憶と常識が回復した。気がついてみれば、それは私のよく知っている近所のつまらないありふれた郊外の町なのである。いつものように四つ辻にポストが立って、タバコ屋には異病の娘が座っている。そして店々の飾り窓にはいつもの流行遅れの商品が埃っぽくあくびをして並んでいるし、コーヒー店の軒には田舎らしく造花のアーチが飾られている。何もかもすべて私が知ってる通りのいつもの退屈な街に過ぎない。一瞬間のうちにすっかり印象が変わってしまった。そしてこの魔法のような不思議の変化は、単に私が道に迷って
方位を錯覚したことにだけ原因している。いつも町の南外れにあるポストが反対の入り口である北に見えた。いつもは左側にある街路の町屋が逆に右側の方へ移ってしまった。そしてただこの変化が全ての町を珍しく新しいものに見せたのだった。その時私は未知の錯覚した町の中である商店の看板を眺めていた。その全く同じ看板の絵をかつてどこかで見たことがあると思った。そして記憶が回復された一瞬時に全ての方角が逆転した。すぐ今まで左側にあった往来が右側になり、北に向かって歩いた自分が南に向かって歩いていることを発見した。その瞬間、磁石の針がくるりと回って東西南北の空間地位がすっかり逆に変わってしまった。同時に全ての宇宙が変化し、減少する町の城主が全く別のものになってしまった。つまり前に見た不思議の町は磁石を反対に裏返した宇宙の逆空間に実在したのであった。この偶然の発見から私は好意に方位を錯覚させて、しばしばこのミステリーの空間を旅行し回った。特にまたこの旅行は前に述べたような欠陥によって私の目的に都合が良かった。だが普通の健全な方角知覚を持っている人でも時にはやはり私と同じくこうした特殊の空間を経験によって見たであろう。例えば諸君は夜遅く家に帰る汽車に乗っている。はじめ停車場を出発した時、汽車はレールをまっすぐに東から西へ向かって走っている。だがしばらくするうちに諸君はうたた寝の夢から覚める。そして汽車の進行する方角がいつの間にか反対になり、西から東へと逆に走っていることに気がついてくる。諸君の理性は決してそんなはずがないと思う。しかも知覚上の事実として汽車は確かに反対に諸君の目的地から遠ざかっていく。そうした時、試みに窓から外を眺めてみたまえ。いつもの見慣れた途中の駅や風景やがすっかり珍しく変わってしまって、記憶の一辺さえも浮かばないほど全く別の違った世界に見えるだろう。だが最後に到着し、いつものプラットホームに降りた時、初めて諸君は夢から覚め、現実の正しい方位を認識する。そして一旦それが分かれば、初めに見た異常な景色や事物やは何でもない平常通りの見慣れたつまらないものに変わってしまう。つまり一つの同じ景色を初めに諸君は裏側から見、後には平常の習慣通り再度正面から見たのである。このように一つのものが視線の方角を変えることで二つの別々の面を持っていること、同じ一つの現象がその隠された秘密の裏側を持っているということほどメタフィジックの神秘を包んだ問題はない。私は昔子供の時、壁にかけた額の絵を見ていつも熱心に考え続けた。一体この額の景色の裏側にはどんな世界が秘密に隠されているのだろうと。私は幾度か額を外し油絵の裏側を覗いたりした。そしてこの子供の疑問は大人になった今日でも長く私の解きがたい謎になっている。次に語る一つの話もこうした私の謎に対してある回答を暗示する鍵になっている。読者にしてもし私の不思議な物語からして事物と現象の背後に隠れているところのある第四次元の世界、景色の裏側の実在性を仮想し得るとせば、この物語の一切はレアールである。だが諸君にしてもしそれを仮想し得ないとするならば、
私の現実に経験した次の事実も、所詮はモルヒネ中毒に中枢を侵された一詩人の取り留めもないデカダンスの幻覚にしか過ぎないだろう。とにかく私は勇気を振るって書いてみよう。ただ小説家でない私は、脚色や趣向によって読者を驚がらせる術を知らない。私の成し得ることは、ただ自分の経験した事実だけを報告の記事に書くだけである。その頃私は北越地方の K という温泉に滞留していた。9月も末に近く、彼岸を過ぎた山の中ではもうすっかり秋の季節になっていた。都会から来た秘書客はすでに皆帰ってしまって、後には少しばかりの湯治客が静かに病を養っているのであった。秋の日陰は次第に深く、旅館のわびしい中庭には木々の落ち葉が散らばっていた。私はランネルの着物を着て、一人で裏山などを散歩しながら所在のない日々の日課を過ごしていた。私のいる温泉地から少しばかり離れたところに三つの小さな町があった。いずれも町というよりは村というほどの小さな部落であったけれども、その中の一つは相当にこじんまりした田舎町で、一通りの日常品も売っているし、都会風の飲食店なども少しはあった。温泉地からそれらの町へはいずれも直通の道路があって、毎日定期の乗り合い馬車が往復していた。特にその繁華な夕町へは小さな軽便鉄道が敷設されていた。私はしばしばその鉄道で町へ出かけて行って買い物をしたり、時にはまた女のいる店で酒を飲んだりした。だが私の実の楽しみは軽便鉄道に乗ることの途中にあった。そのおもちゃのような可愛い汽車は、落葉樹の林や谷間の見える山か岩をうねうねと曲がりながら走っていった。ある日私は軽便鉄道を途中で下車し、徒歩で夕町の方へ歩いていった。それは見晴らしの良い峠の参道を一人でゆっくり歩きたかったからであった。道はレールに沿いながら林の中の不規則な小道を通った。ところどころに秋草の花が咲き、赤土の肌が光り、切られた樹木が横たわっていた。私は空に浮かんだ雲を見ながら、この地方の山中に伝説している古い公妃のことを考えていた。概して文化の程度が低く、原始民族のタブーと迷信に包まれているこの地方には実際いろいろな伝説や公妃があり、今でもなお多数の人々は真面目に信じているのである。現に私の宿の女中や近所の村から湯治に来ている人たちは、一種の恐怖と嫌悪の感情とで私に様々なことを話してくれた。彼らの語るところによれば、ある部落の住民は犬神に憑かれており、ある部落の住民は猫神に憑かれている。犬神に憑かれた者は肉ばかりを食い、猫神に憑かれた者は魚ばかり食って生活している。そうした特異な部落を称して、この辺りの人々は月村と呼び、一切の交際を避けて忌み嫌った。月村の人々は年に一度、月のない闇を選んで祭礼をする。その祭りの様子は彼ら以外の普通の人には全く見えない。稀に見てきた人があっても、なぜか口をつぐんで話をしない。彼らは特殊な魔力を有し、書院のわからぬ莫大の財産を隠している、などなど。こうした話を聞かせた後で、人々はまた追加していった。現にこの種の部落の一つは、つい最近までこの温泉場の付近にあった。今ではさすがに解消して住民はどこかへ散ってしまったけれども、おそらくやはり
どこかで秘密の集団生活を続けているに違いない。その疑いない証拠として、現に彼らのオクラを見たという人があると。こうした人々の談話の中には、農民一流の顔面さが主張づけられていた。嫌でも王でも彼らは自己の迷信的恐怖と実在性と私に強制しようとするのであった。だが私は別の違った興味でもって人々の話を面白く傾聴していた。日本の諸国にあるこの種の部落的タブーは、おそらく風俗習慣をことにした外国の移住民や帰化人やを先祖の氏神に持つ者の子孫であろう。あるいは多分もっと確実な推測として、キリシタン州との隠れた集合的部落であったのだろう。しかし宇宙の間には人間の知らない数々の秘密がある。ホレイシオが言うように、リチは何事をも知りはしない。リチは全てを常識化し、神話に通俗の解説をする。しかも宇宙の隠れた意味は常に通俗以上である。だから全ての哲学者は彼らのキュウリの最後に来て、いつも詩人の前に兜を脱いでいる。詩人の直覚する超常識の宇宙だけが真のメタフィジックの実在なのだ。こうした詩意にふけりながら、私は一人秋の参道を歩いていた。その細い参道は経路に沿って林の奥へ消えていった。目的地への道しるべとして、私が唯一の頼りにしていた汽車のレールはもはやどこにも見えなくなった。私は道をなくしたのだ。迷い後、瞑想から覚めた時に私の心に浮かんだのはこの心細い言葉であった。私は急に不安になり、道を探そうとして慌て出した。私は後へ引き返して逆に最初の道へ戻ろうとした。そして一層地理を失い、多岐に分かれた迷路の中へ抜き差しならず入ってしまった。山は次第に深くなり、小道は茨の中に消えてしまった。虚しい時間が経過していき、一人の木こりにも合わなかった。私はだんだん不安になり、犬のように焦燥しながら道を嗅ぎ出そうとして歩き回った。そして最後にようやく人馬の足跡のはっきりついた一つの細い山道を発見した。私はその足跡に注意しながら次第に麓の方へ下っていった。どっちの麓へ降りようとも人家のあるところへ突きさえすればとにかく安心ができるのである。行く時間かの後、私は麓へ到着した。そして全く思いがけない意外の人間世界を発見した。そこには貧しい農家の代わりに繁華な美しい町があった。かつて私のある知人がシベリア鉄道の旅行について話したことは、あの満目荒涼たる無人の荒野を汽車で幾日も幾日も走った後、ようやく停車した沿線の一小駅が世にも賑わしく繁華な都会に見えるということだった。私の場合の印象もまたおそらくはそれに類した驚きだった。麓の低い平地へかけて無数の建築の家屋が並び、塔や高楼が火に輝いていた。こんな偏僻な山の中にこんな立派な大都会が存在しようとは容易に信じられないほどであった。私は幻灯を見るような思いをしながら次第に町の方へ近づいていった。そしてとうとう自分でその幻灯の中へ入っていった。私は町のある狭い横丁から体内巡りのような道を通って繁華の大通りの中央へ出た。そこで目に映じた市街の印象は特殊な珍しいものであった。すべての軒並みの商店や建築物は美術的に変わった風情で衣装され、かつ町全体としての集合美を構成していた。
しかもそれは意識的にしたのでなく、偶然の結果からして年代の錆がついてできてるのだった。それは古賀で奥ゆかしく、町の古い過去の歴史と住民の長い記憶を物語っていた。町幅は概して狭く、大通りでさえもようやく 2,3 軒くらいであった。その他の小道は軒と軒との間に挟まれていて、狭く入り込んだ路地になっていた。それは迷路のように曲折しながら、石畳のある坂を下に降りたり、2階の張り出した出窓の陰で暗くトンネルになった道をくぐったりした。南国の町のようにところどころに茂った果樹が生え、その付近には井戸があった。至るところに日陰が深く、町全体が聖樹の影のようにしっとりしていた。商家らしい家が並んで、中庭のある奥の方から甲賀の音楽の音が聞こえてきた。大通りの街路の方にはガラス窓のある洋風の家が多かった。理髪店の軒先には紅白の丸い棒が突き出してあり、ペンキの看板にバーバーショップと書いてあった。旅館もあるし、洗濯屋もあった。町の四つ筋に写真屋があり、その気象台のようなガラスの家屋に秋の日の青空がわびしげに映っていた。時計屋の店先には眼鏡をかけた主人が座って、黙って熱心に仕事をしていた。町は人手で賑やかに雑踏していた。そのくせ少しも物音がなく、甲賀にひっそりと静まり返って深い眠りのような影を引いていた。それは歩行する人以外に物音のする車馬の類が一つも通行しないためであった。だがそればかりでなく、群衆そのものがまた静かであった。男も女も皆上品で慎み深く、天下でおっとりとした様子をしていた。特に女は美しく、しとやかな上にコケティッシュであった。店で買い物をしている人たちも、往来で立ち話をしている人たちも、皆が行儀よく、会長の取れた低い静かな声で話をしていた。それらの話や会話は耳の聴覚で聞くよりは、何かのある柔らかい触覚で手触りに意味を探るというような趣だった。とりわけ女の人の声には、どこか皮膚の表面を撫でるような甘美でうっとりとした魅力があった。すべての物象と人物とが影のように往来していた。私が初めて気づいたことは、こうした街全体のアトモスフィアが非常に繊細な注意によって人為的に構成されていることだった。単に建物ばかりでなく、街の気分を構成するところの全神経がある重要な美学的意象にのみ集中されていた。空気のいささかな動揺にも対比、均整、調和、平衡などの美的法則を破らないよう注意が隅々まで行き渡っていた。しかもその美的法則の構成には異常に複雑な微分数的計算を要するので、あらゆる町の神経が非常に緊張しておののいていた。例えばちょっとした調子外れの高い言葉も調和を破るために禁じられる。道を歩くときにも、手を一つ動かすときにも、物を飲食するときにも、考え事をするときにも、着物の柄を選ぶときにも、常に町の空気と調和し、周囲との対比や均整を失わないようデリケートな注意をせねばならない。町全体が一つの薄い針で構成されている危険な壊れやすい建物みたいであった。ちょっとしたバランスを失っても家全体が崩壊してガラスが粉々に砕けてしまう。それの安定を保つためには微妙な数理によって組み立てられた支柱の一つ一つが必要であり、それの対比と均整とでかろうじて支えているのであった。しかも恐ろしいことには、それがこの町の構造されている真の現実的な事実であった。一つの不注意な失策も
彼らの崩壊と死滅を意味する。町全体の神経はそのことの聞くと恐怖で張り切っていた。美学的に見えた町の衣装は単なる趣味のための衣装でなく、もっと恐ろしい切実の問題を隠していたのだ。初めてこのことに気がついてから私は急に不安になり、周囲の充電した空気の中で神経の張り切ってる苦痛を感じた。街の特殊な美しさも、静かな夢のような簡略さも、かえってひっそりと気味が悪く、何かの恐ろしい秘密の中で暗号を交わしているように感じられた。何事かわからない、ある漠然とした一つの予感が青ざめた恐怖の色で忙しく私の心の中を駆け巡った。すべての感覚が解放され、物の微細な色、匂い、音、味、意味までがすっかり確実に知覚された。あたりの空気には獅子のような臭気が充満して、気圧が刻々に高まっていった。ここに現象しているものは確かに何かの強調である。確かに今何事かの非常が起こる。起こるに違いない。街には何の変化もなかった。往来は相変わらず雑踏して、静かに音もなく天下の人々が歩いていた。どこかで遠く、呼吸をこするような低い音が悲しく連続して聞こえていた。それは大地震の来る一瞬前に、平常と少しも変わらない街の様子を、どこかで一人が不思議に怪しみながら見ているような恐ろしい不安を内容した予感であった。今ちょっとした弾みで一人が倒れる。そして構成された調和が破れ、街全体が混乱の中陥ってしまう。私は悪夢の中で夢を意識し、目覚めようとして努力しながら必死にもがいている人のように恐ろしい予感の中で焦燥した。空は透明に青く澄んで、充電した空気の密度はいよいよ刻々に高まってきた。建物は不安に歪んで病気のように痩せ細ってきた。ところどころに塔のようなものが見え出してきた。屋根も異様に細長く、痩せた鳥の足みたいに変に骨張って奇形に見えた。今だと恐怖に胸を動悸しながら思わず私が叫んだ時、ある小さな黒いネズミのような動物が街の真ん中を走っていった。私の目にはそれが実によくはっきりと映像された。何かしらそこにはある異常な唐突な全体の調和を破るような印象が感じられた。瞬間、万象が急に静止し、底の知れない沈黙が横たわった。何事かわからなかった。だが、次の瞬間には、何人にも想像されない、世にも奇怪な、恐ろしい異変児が現象した。見れば町の街路に充満して猫の大集団がうようよと歩いているのだ。猫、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 猫。どこを見ても猫ばかりだ。そして家々の窓口からはヒゲの生えた猫の顔が額縁の中の絵のようにして大きく浮き出しては現れていた。戦慄から私はほとんど息が止まり、まさに混沌するところであった。これは人間の住む世界でなくて猫ばかり住んでいる町ではないのか。一体どうしたというのだろう。こんな現象が信じられるものか。確かに今私の頭脳はどうかしている。自分は幻影を見ているのだ。さもなければ狂気したのだ。私自身の宇宙が
意識のバランスを失って崩壊したのだ。私は自分が怖くなった。ある恐ろしい最後の破滅がすぐ近いところまで自分に迫ってくるのを強く感じた。旋律が闇を走った。だが次の瞬間、私は意識を回復した。静かに心を落ち着けながら、私は今一度目を開いて事実の真相を眺め返した。その時、もはやあの不可解な猫の姿は私の視覚から消えてしまった。街には何の異常もなく、窓はガランとして口を開けていた。往来には何事もなく、退屈の道路がしらっちゃけてた。猫のようなものの姿はどこにも影さえ見えなかった。そしてすっかり状態が一変していた。街には平凡な商家が並び、どこの田舎にも見かけるような疲れた埃っぽい人たちが白昼の乾いた街を歩いていた。あの怖くて不思議な街はどこかまるで消えてしまって、カルタの裏を返したようにすっかり別の世界が現れていた。ここに現実しているものは普通の平凡な田舎町、しかも私のよく知っているいつもの夕町の姿ではないか。そこにはいつもの理髪店が客の来ない椅子を並べて白昼の往来を眺めているし、寂れた町の左側には売れない時計屋があくびをしていつものように戸を閉めている。すべては私が知ってる通りの、いつもの通りに変化のない田舎の単調な町である。意識がここまではっきりしたとき、私は一切のことを了解した。愚かにも私はまた例の知覚の疾病、三半規管の喪失にかかったのである。山で道を迷ったときから、私はもはや方位の観念を失踪していた。私は反対の方へ降りたつもりで、逆にまた夕町へ戻ってきたのだ。しかもいつも下車する停車場とは全く違った方角から町の中心へ迷い込んだ。そこで私は全ての印象を反対に磁石のあべこべの地位で眺め、上下四方前後左右の逆転した第四次元の別の宇宙、景色の裏側を見たのであった。つまり通俗の常識で解説すれば、私はいわゆる狐に化かされたのであった。私の物語はここで終わる。だが私の不思議な疑問はここから新しく始まってくる。信濃鉄人宗氏はかつて夢に誇張となり、覚めて自ら怪しみ言った。夢の誇張が自分であるか、今の自分が自分であるかと。この一つの古い謎は千古にわたって誰も解けない。錯覚された宇宙は狐に化かされた人が見るのか、理智の常識する目が見るのか。そもそも形而上の実在世界は景色の裏側にあるのか、表にあるのか。誰もまたおそらくこの謎を回答できない。だがしかし、今なお私の記憶に残っているものはあの不思議な人外の街。窓にも軒にも往来にも猫の姿がありありと映像していた、あの奇怪な猫町の光景である。私の生きた知覚はすでに十数年を経た今日でさえもなおその恐ろしい印象を再現して、まざまざとすぐ目の前にはっきりと見ることができるのである。人は私の物語を霊障して詩人の病的な錯覚であり、愚にもつかない妄想の幻影だという。だが私は確かに猫ばかりの住んでる町、猫が人間の姿をして街路に群衆している町を見たのである。理屈や議論はどうにもあれ、
宇宙のあるどこかで私がそれを見たということほど、私にとって絶対不惑の事実はない。あらゆる多くの人々のあらゆる嘲笑の前に立って、私は今もなお固く心に信じている。あの裏日本の伝説が公費している特殊な部落、猫の精霊ばかりの住んでる町が確かに宇宙のあるどこかに必ず実在しているに違いないということを。